世界は大航海時代の真っ只中だった。人々は新大陸へと足を伸ばし、古代文明の遺産を発掘していった。遥かなる時の流れは数々の伝説なんだらかんだら、遺跡の数だけ伝説があり、伝説の数だけ古代文明が存在したのだ。遺跡から発見されるさまざまな出土品たち、その中には必ずと言っていいほど神をかたどった奇妙な石がなんだら。古代人にとっての神とは一体何なのか、遺跡は口を閉ざしたまま静かに佇んでいる。失われた時の魅力に取りつかれた人々は遺跡へと足早い。ある者は財宝を守るための罠だと言い、またある者は古代人の呪いだと言い、だがそれらがこれから起ころうとするとてつもない災いに結びつこうとは誰一人として気づかなかった。はい、どうも、ことばです。今回はガイア幻想記やっていきたいと思います。よろしくお願いします。ゲーム音、音量、声のバランス大丈夫でしょうか。わーわーわー、すごく好きだったゲームですか。知ってます、皆さん。うちはめちゃくちゃ久しぶりで、あれと混ざるんですよね。ソウルブレーダーと記憶がちょっと混ざっちゃって、今回はいやで、ほぼ初見感覚で楽しみたいと思います。まあストーリー等のネタバレ等は皆さんも内緒で一緒にお楽しみください。あ、パチパチさんとそれトロフィーの絵文字つけたかったからでしょう。ありがとうございます。サンキュー。トロコンのね、報告のやつだね。グースコピーさん、グーってありがとうございます。まったり寝落ちよろしく、グー、ありがとうございます。闇の空間、あ、ちょっと待って、間違えたこれ人のデータか。前の方の持ち主のデータやね。これは一旦まずちょっと前の方のごめんやけど消して、ここから行きましょうか。トモさん、子供時代にやったことある懐かしの名作配信ありがとうございます。意外とね、知ってるとか名作って、一緒にお楽しみください。ありがとうございます。スパガキさん、よう、ありがとう、よう、まったりよろしくだ、よう、ありがとうございます。教会、僕の名前はテム。父さんとバベルの塔へ探検に行ってからちょうど1年の月日が流れた。父さんと隊員たちは遭難し、この町へ無事に戻ったのは僕だけ。父さんが死んだなんて未だに信じられない。いや、信じるつもりもない。僕は大きくなったら探検家になって世界中を駆け巡るつもりだ。そうすればどこかで父さんに会えるような気がするんだ。ん？今日の授業はここまでにしましょう。4人とも今度は残されないように頑張るのですよ。それから近頃、町の外に化け物が姿を見せるようになりました。遠出するときは親と一緒に行くようにしなさい。はーい。じゃあ今日もいつものとこで。僕は一旦家に帰ってから行くよ。早く帰んないと補習で残されたことが母ちゃんにバレちゃう。へへへ。じゃあ今日もいつもの海岸の洞窟でな。
さあテム、お前も一緒に祈りなさい。おう神よ、世界が永遠に輝き続けますように。教会アーメン。サウスケープ、ん、お、なに、あ、闇の空間、あ、これは私の生命の源ガイア、今後そなたの旅を手助けするもの。セーブか、これ。この空間が見えるのは闇の力が宿ったものだけ。え、なに、闇の主、そなたは選ばれた人間なのだ。闇の空間では冒険の記録を行うことが、やっぱセーブか。旅先では必ず、そろそろ今までの冒険を記録しておく。全然冒険してないからね、まだ。あ、確かに字大きいね、読みやすい。確か、なんだっけ、変身するやつやったっけ、違うかな。こら、テム、あれほどここへ登っちゃいけないと。お前はいろんなところから飛び降りる癖があるからな。危なっかしいな。心配で仕方ないよ。とほほ。赤い宝石ゲット。あ、これさ、何やったっけな。あ、あー、あれか。小さなメダルみたいな。交換アイテムか。なんか集めるんやんな、確か、宝石を。はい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 。タバンはいらっしゃい。あ、ミツさんいらっしゃい。ポンピドゥがプップピドゥ。何それ、あ、もう眠みな感じ。ありがとうございます。ありがとうだっぴー。なかなか速そうな足をしてるな。どの辺が、走るときは進行方向のボタンをぐーっと2回押すんだぜ。ぐーっとね。なんかジャンプ攻撃とかできたような気したけどな。ちゃうかな。こらこら、近頃街の外には化け物がうろついてるんだぜ。教会の神父様から注意を受けてないのかい。むやみに街の外へ出ちゃダメだってこと。字が見やすいね。おじさんはみんなの家を回って魔物と戦うための武器を売っているんだよ。悪徳商法？最近は物騒な世の中だからね。でも子供の君に武器を売るわけにはいかないもんな。いいもんか。ここは僕の家だ。祖母のローラがパイを焼いているのか、いい匂いが漂っている。くんくん。おや、テム、お帰り。夕食まで時間があるから外で遊んでおいで。はーい。ビル、お帰り。こんな時間に帰ってくるところを見ると、また残されたんじゃな。わっはっはっは、結構結構、男の子は勉強ができんでも活発な方が頼もしいもんじゃって。え？そう、ソウルブレーダーとガイア幻想機と天地創造が三部作、クインテットの三部作ですね。おじさんはみんなの、あ、これ一緒か、さっきの人の。さっきの人がこっちに来たのか。最近変な商人が多くて困っちゃう。あ、やっぱ悪徳マルチ、魔物が現れるようになってみんな困ってるっていうのに、それを商売にするんだからね。たまたまじゃないわ。この人でしょ、この悪徳商法名。いい匂いだ。家にはかまどがないからこうして壺で料理をするのさ。へそくりないか。私たちっていつからこの遊びやってるんだろう。知らんがな。しかし不思議よね、この遊びって。なんでだるまさんが転んだっていうのかしら。あ、転んだ。ああ。あ、だるまさんが転んだやっとんのか。何が楽しい、あんまよくわからんな。ここには友人のエリックが住んでいる。この家はサウスケープで一番大きい。お金持ちの家に生まれた人を僕は羨ましく思う。あ、
クトレイザーはね、結構やったんですよね。ライブでもやったんですけど、結構前に。ちょうど1年前か。そっちのは結構覚えてますね。別に背中に火がついているわけじゃないんだよ。笑い。これはお給っていうのさ。結構黙々やな。大きな家だと掃除をするだけで肩が凝ってしょうがないよ。山火事。世の中ちょっとしたことでお金持ちにも貧乏にもなるのね。ああ、なんかいい話が転がってないかな。みんなこの大きな家を羨ましがる。だが何のことはないのだよ。うちはみんなよりちょっと早くこの町へ引っ越してきただけなのさ。羨ましがられてる。海風でなびくあんたの髪の毛を見ていると羨ましいよ。あたしなんざこのスカーフの下は。え？おハゲちゃんは隠しってこと？知り合いの天文学者が変なことを言うんだよ。この地球に向かって近づいてる星があるとかってね。あたしはモリスがかわいそうで仕方がないよ。毎日あんな夫婦喧嘩を見せられてちゃ子供もたまんないよね。ロブの家。彼は体の弱い母親と二人で暮らしている。この方、あなたのお父さんとうちの人がバベルの塔で行方不明になってからもう一年が経つんだよね。経つんだね。なんだかつい昨日のような気がするよ。赤い宝石ゲットー。トンチできと。ちゃんと壺を調べてかなあかんね。一緒か。ん？モリスの家のドアを開けた途端、中から壺が飛んできた。あ、あれ投げたの夫婦喧嘩で。ああ。冗談じゃないよや、あの男。息子のモリスがいるから我慢してるけど、そうじゃなかったら私はとっくに別れてるわよ。離婚や、離婚。け、俺が稼いだ金で酒を飲んで何が悪いってんだ。アルチューなのか。なるほどね。まあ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 、お二人ともお茶でも飲んで。冷静に冷静に。いつも夜中にライブして、もう少し早くライブできない。ちょっと、できたらなっていう願望はあるんですけどね。申し訳ねえ。け、ちっとも釣りやしねえ。すごいお水の透明度。お、あ、いつものとこ。この海岸の洞窟は僕らの第二の家と言ってもおかしくはない。教会での授業が終わった後は、大抵ここに集まり、日が暮れるまで語り合う。あはは、また僕の勝ちに決まってますよ。なんだよ、テム。遅かったじゃんか。今、モリスとブラックジャックの勝負をしてるんだ。ちょっと待ってくれ。あ、え？血相を変えて。エリックがやってきた。ニュース、大ニュースだ。エドワード城の王女が行方不明になったんだって。何でもこの町へ来たらしいよ。なんやて。なんだよそんなに慌てて飛び込んでくるからもっとすごいことが起こったのかと思ったぜ。あ、いや、そんなに。それに王女ってあのわがまま娘のカレンだろ。あんな奴のどこがいいんだ。そりゃそうだけど、王女を探すためにこの町へ兵士たちがやってくるよ。エドワード城の兵士ってかっこいいじゃない。僕はそれが見たいだけだい。二人とのテンションの差が。ちっ、みんなびっくりするかと思ったのに。僕は女性には興味ありませんね。本を読んでた方が楽しいですよ。テムもそんなところにいないで、エリックの隣の席に行けよ。
さて、みんな揃ったし、今日は何をしましょうか？僕はテムの不思議な力が見たいな。ほら、いつか見せてくれたじゃない？手を使わないで物を動かすやつ。確かこの洞窟の隅っこにある石像を動かしたんだよな。テム、もう一回見せてくれよ。紫の子はちょっと多分むっつりやな。あれ？あれ？おお、動いた。みんなびっくりしとった。よし、今度はトランプ当てもやってもらおうぜ。俺が4枚のカードを裏返しに置くから、ダイヤのエースだと思うものを拾い上げてくれ。さあ、ダイヤのエースだと思うものを拾ってくれ。来い来い、ダイヤのエース来い来い。お、紛れもなくダイヤのエースだった。おー、当たった当たったったった。ふう、言葉も出ないよ。ねえ、モリス、こういうのを超能力って言うんでしょ？超能力っていうのはですね、言葉の通り、人間の能力を超えた力。人間の感覚っていうのは見て感じること、聞いて感じること、味わって感じること、匂いを嗅いで感じること、触って感じることの5つだって言われています。超能力っていうのは6番目の力なんじゃないかと僕は思ってるんですけどね。第6巻ってことやね。学者モリスの言うことは難しくて俺にはよくわかんねえや。モリス、カード出したついでにもう一勝負しようぜ。いいな、僕もそんな力が使えたらな。あ、これ石やん。また僕の勝ちに決まってますよ。なるほどね。海岸の洞窟を出ると辺りはすっかり夕闇に染まっていた。帰りましょうか。け、あ、一緒か。ちっとも釣れねえ。ほいほいって。ふれふれ。みつさん、お嬢、課長からの集合がかかりましたので朝までの、こんな時間から。お気をつけて。帰りも気をつけてくださいね。気をつけて行ってらっしゃい。おねむちゃんやのに。ありがとうございます。豚が部屋の中を荒らしている。しかし、なんで僕の家に豚が。ブヒブヒ。かわいい。子豚ってかわいいよね。お。あらあら、ペギーちゃん。知らない人をいじめちゃダメよ。あなた、ここの家の子？そうだけど。なんだか冴えない身なりね。悪かったな。お父様は？お母様は？いないのね。この絵がご両親？そうだよ、お父さんは冒探検に行って。知ってるわよ。オールマン探検家で、タイでしょ？遭難したのよね。あ、遭難したよ。遭難したのよね。いつかきっと帰ってくるさ。怒ったの？違うわね。悲しませたのね。私ったらごめんなさい。ところで、この家ピアノもないのね。ないよそんなもん。でもローラおばあちゃんはものすごく歌がうまいんだぞ。歌なら今2階で歌ってるわよ。2人とも声が大きいのなの。え、歌っとんの？おかえりみたいな。テム、私言ったのはオペラを歌ってたら時の経つのも忘れて夕ご飯できてないのよ。ねえ、何してんねん。
いやはや久々に大声で歌ったわい。ローラばあさん昔酒場の歌姫をやっとったんじゃ。わしはばあさんの美しい声と心に惚れてプロポーズしたんじゃよ。ファッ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  X ですよ。おーほほほほ、いやだねお前さん、今頃そんなことを持ち出して。そうだテム、聞いて驚いちゃいけないよ。さっきまでここで一緒に歌っていた女の子はね。え？ひゃー、一階から悲鳴が響き渡った。え、なに？さっきのこの悲鳴じゃでしょうね。あ、兵士ちゃう？お姫様、探しましたよ。あんたたちなんか知らないわよ、出て行ってよ。何をおっしゃいます。ここで連れて帰らなかったら私の首が飛びます。人違いでしょ、私は花売り娘のボボンゴっていうのよ。ボボンゴ？お姫様、そんな真っ赤な嘘に騙されると思ってるんですか。これは国王のご命令なのです。力ずくでも連れて帰りますよ。ああ、連れてかれる。ブタちゃんは？嘘ついてごめんね。私はエドワード城のカレン。テムって言ったかしら、あなたとは初めて会うっていう気がしないのよね。なんだかいいお友達になれそう。ブタちゃんも言ってた。不法侵入やん。まったく冗談の好きな娘じゃよ。ファッファッファッファ。それですよの。そんなもん、エドワード城といえば地下に広大な水路があってね。その迷宮の水路を作ったのは何を隠そうこの人なんだよ、テム。へぇ。ほんまに？わしは昔建築家じゃったからな。あの城の地下には牢屋があってな。囚人は簡単に抜け出せないよう複雑な仕組みになっておるのじゃよ。なるほど。しかしわしの作った牢屋で日々人が裁かれていくのは複雑な心境じゃな。さて、堅苦しい話はやめてそろそろ夕ご飯にしましょう。作っていいのちゃんか。美味しいパイを焼いたからね。さあ二人とも2階でテーブルについていておくれ。パイオンリーね。おつかにさん、ウルービーは円満離婚の日だって。離婚に円満ってあるのかな。独身民には知らんけど、ぼちぼちやで。ちょっとうちもわからんな。円満離婚の日、そんな日があんの。まあ離婚式とかあれぐらいやもんね。おつかにさん、ありがとうございます。結局夕ご飯はホイップクリームのたっぷり乗ったミートパイだった。ホイップクリーム、僕は一切れしか食べなかったけど、ビルおじいちゃんは頑張って3切れも食べていた。そしてその夜僕は夢を見た。カレンと一緒に世界中を旅してる夢だった。そして翌朝、大変な出来事が起ころうとしていた。え？おはよう。今朝もローラばあさんのパイを食べさせられたよ。おはようテム。お前にエドワード国王から手紙が届いているよ。手紙にはこんなことが書かれていた。オールマンの所持品である水晶の指輪をエドワード城まで持参されたし、国王エドワード。この手紙を見た時からなんだか悪い虫が騒ぐんだよ。そうだテム、おまじないを一つ教えておくわ。困った時にこのメロディーを吹けばきっと乗り切れるからね。ローラは不思議なメロディーを口ずさんだ。それは素敵なメロディーだった。初めて聞いたはずなのになんだかとっても懐かしい感じがした。ローラのメロディーを覚えた。へえ。指輪を持参してこいって言っとったよね。持っとんのか。
お城に行こう。プリスやな。これは教会やな。やたら祈らしてくる神父ね。結構読むパート多いね。思った以上。お城に行けへんけど。うん、この人がおるから通らしてくれへんやん。気をつけていくんだよ。水晶の指輪、聞いたこともないな。お前の父ウォールマンの残した荷物にもそんなものはなかったし。とにかくエドワード城へ行ってみたらどうじゃ。昨日のお姫様にも会えるしの。ふわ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 。え、エドワード国王に呼び出されて城へ行くって。じゃあ気をつけていくんだよ。あ、なるほど、これで、はぁ、あ、はぁはぁ、どいてくれるのね。すごい、じゃあ必要、ゴエモン的なんで。引っ張ったる、力ずくで。でもすごい、音楽ものどかですね。エドワード城。さあ、エドワード城に到着しました。ここはエドワード王の城。国王に謁見に来たのなら名を名乗られよ。テムは門番にエドワード王の手紙を見せた。国王のお客様でしたか。大変失礼いたしました。どうぞお入りください。で、くれぐれも粗相のないようにな。赤い宝石を送ったのか。あなたテムさんね。エドワード国王に呼び出されたんでしょ。なんだか国王はイラついているの。気をつけてね。え、なんでやろう。姫戻ってきて機嫌いいんちゃうの。僕は君のことが。え、まあこの人ったら照れちゃって。でも世界中のどこかには必ず自分を思ってくれている人がいるものなのね。なんかいいこと言うけど、何のシーンや。ここは姫様のお部屋。お、見知らぬ者を通すわけにはいかん。え、顔なじみやけど。誰？来た来た来た。お客様？薄汚れた。失礼やな。平民の民です。あ、違う、少年です。僕だよ、カレン。あ、その声は。通しなさい。さもないとあなたの昔のあだ名をバラすわよ。どんな脅し方やねん。うわ、それだけはご看病。まあまあ聞いとるな。どうぞお通りください。昔のあだ名そんなに嫌なんやった。トラウマか。あなたは昨日のエドワード国王に水晶の指輪を持ってくるように言われたんだけどさ。あ、ひどいひどいひどい。またお父様は他人の大切なものを取り上げようとしてるのね。私もね、ちょっとお城を抜け出したらお仕置きで、ここから出してくれないのよ。でもこのところ、お城の雰囲気がちょっとおかしいの。お母様ったら、殺し屋まで雇ったのよ。薄気味悪いわ。へぇ。殺し屋。お姫様もうそろそろ。ねえ、でも、私とっても不安なの。父も母も人が変わったみたい。お願い、私を助けて。どうかここから連れ出して。お願い。お姫様。お願い。きっと来てね、テム。偽太鼓？鏡で照らしたらなあかんな。脅し方かわいいね。なんか
ちょっと気になるしな、ほんで。どんなあだ名か。皆さん覚えてる？ちっちゃい頃の自分のあだ名。この先は謁見室、国王に会見するなら、この階段を登るがよい。ここはエドワード国王の、あ、一緒か。こっちは？あ、近頃殺し屋が雇われたの。国王は一体何を考えているのかしら。みんなが不安になっとる。おいっす、いらっしゃい。国王たちがおかしいのか。国王と女王様。こっちは？この先は地下の牢屋、一般人が立ち入る場所ではない。行けへん先って気になるよね。この辺はないか。ドラえもんって言われた。可愛いやん、その頭。テムさんですね。お待ちしておりました。さあ、エドワード国王のところへ。はいはい、来ましたよ。会見ならばうろうろせずに国王に話しかけよう。はいはいはい。はいはいはい。すごいなんかロイヤル。あなたに手紙を送ったのは国王よ。あの人に話しかけてちょうだい。王妃違ってこっちか。お前がテムと申すか。冴えない身なりをしておるな。失礼やな。さて早速だが水晶の指輪を持ってきたか。いいえ。よくもまあ抜け抜けとそんなことが言えたものだな。まあそんなことだろうと思ったわ。さあ兵士ども、こいつを牢へぶち込め。ひどいな。そしてテムの家へ行き指輪を探し出すのじゃ。は、ただいま。いやいや、やめて。ちょっとおばさん助けて。おばさんですって。うわぁ、結局、牢屋にぶち込まれた。なぜ僕はこんな目に遭わなければならないのだろう。そして僕はこれからどうなってしまうのだろう。とにかくここから抜け出す方法を考えなくては。あの鉄球って普通足か手についとんちゃうかな。床についてるやんけ。この鉄球には誰かが繋がれていたんだろうな。あ、繋がっとったのが、繋がれとった後か。うちは野放し、鍵がかかっている。鍵かー。なんかどっかに穴とかでさ、抜け出し。この苔は数えきれないほどの囚人たちを見てきたんだろうな。言い方。彼らもこの苔を心の支えにして暮らしていたのかもしれない。この苔、心の支えになるか？遠い逃げフープとかないか。だいたいさ、なんか鍵持ったさ、人がさ、ちょっと近くに寄ってなんかその人をとかさ。お、天井に開いた穴から兵士の低い声が響く。今日の配給のパンだ。水は苔でもすするんだな。あ、テムはパンをちょっぴりかじってみた。控えめだな。それはカチカチに固まっていて、今まで食べたどんな食べ物よりも美味しくなかった。うち硬いパン好きやけどな。ローラおばあちゃんのパイがなぜかひどく懐かしく感じられた。ちょっとローラのメロディー奏でるか。ローラから教わったメロディーを静かに吹き始めた。しかし何も起こらんのかい。何も起こらんのかい。そこでなんかちょっとキラキラ光ってなんかが出てきてとか、そういうくだり違うんかい。時がゆっくりと流れていき、やがて長い長い一日が終わった。囚人のやり場のない気持ちが痛いほど分かってしまう。ここを抜け出す方法も見つからぬまま、僕は浅い眠りについた。字がね、読みやすくていいわ。うつろな耳に、笛から懐かしい声が響く。笛？テム？え、笛？私はお前の父だ。あ、武器のことか。テム。別のなんかかと思った。父さん。
大きくなったな、可愛い坊主だったのに。ローラおばあちゃんのパイは美味しいかい？父さん、どこにいるの？今は言えない。お前に一つ頼みがある、聞いてくれるか？はい、お父さんの頼みなら。どうかお父さんを助けに来て、手助けに来てほしい。私も前にこの牢屋に繋がれていたことがあるのだ。ほら、左側の壁を見なさい。え？あ、おお、唐突に。え？左側の壁って、あ、これは？ビルおじいちゃんから何か聞いてないかい？おじいちゃん？建築家だったんでしょ？おじいちゃんはね、その石の秘密を知っているのだ。石の秘密？お前はこれから少しだけ怖い目に遭うことになるよ。いい？怖いこと？敵が残した石を拾いなさい。そこには水星の力が含まれている。水星か。その力はきっとお前に味方するだろう。そして世界中の遺跡を巡り、ミステリードールと呼ばれる人形を探しなさい。彗星が近くなればなるほど魔物の力は強くなる。テム、時間がない、急ぐのだ。まずはインカの遺跡へ。笛の声はだんだん小さくなり、やがて聞こえなくなった。父さん、あ、あ、ブヒブヒ、あ、あのカレンのさん、あ、来た来た来た、あ、トンカツくん、鍵がかかっている。これを？この豚は確かカレンのペットだっけ？おや？尻尾に手紙と鍵がくくりつけてある。やるなぁ、カレン。手紙はこんな内容だった。テムが牢屋に入れられたって聞いてびっくりしちゃった。お父様に食ってかかったけど、私の言うことなんかちっとも聞いてくれないの。私もこんなところにいるのは嫌。今夜城を抜け出すことにする。テムもこれで自由になってね、カレン。牢獄の鍵ゲット！賢い豚ちゃんやな。しかももう役目果たしたらクールに去ってったで。へえ。牢獄の鍵を差し込むと鈍い音とともに鉄の扉が開いていった。え、今までの中で 一番っていうぐらいに字が読みやすいことがありがたい。あ、セーブポイントね。なるほど。うちの滑舌が良くなったのかな。しんすけさん、乗り越えよう。ウイルス、コタライブならウイルスに勝てるぜ。すごいスローガンみたいやん、しんすけさん。ありがとうございます。手洗い、うがいやね。遅なってごめんちゃ、ありがとうございます。で？え、無事に出れました。で、お、おお、ちょっともう、待って待って、もう、もうさ、急にもうさ、ほら、お父さんの笛で芝居たる。お、体力アップ。そうか、自分のいる地域の敵を全部倒すと、この宝石が現れるんだな。よしよし。やっとうりゃうりゃタイムですな。おお、誰、あ、あの触手みたいなこの子が、ほらほらほら、いやん、ほらほらほら、あ、それはそこに、ちょっと待って、よしよしよし。コタバはいらっしゃい。いいね、笛いいね。あ、待って、また触手が。いやー。
特殊ちょっと、いやらしいな、この、飛び、遠距離攻撃。お！あ、なるほどね。触手が道を開けてくれる。こっちもほな。ほれ。お！攻撃力アップ！ほんで、この下行きましょう。よしよしよし。あ、なに？タンポポ。タンポポ綿毛。これは海岸の洞窟にあった石像と同じ形だ。あ、なるほど。ほな、動かす。あ、痛い。何するのよ。何すんねんって。何これちょっと待って、何これ。これ、ちょっと待って。自我があるの。何これその割にめっちゃついてくるやん。早くこっちに来なさいよ。魔物にやられちゃうじゃない。やられるかい。お、あ、これは、あれか。いい！ちょっとちょっと。この触手が厄介じゃな。やっぱ攻撃力上がった。無理。ほい。そこそこ。よいしょ。これはスイッチ？あ、動いた。あ、でもそれで道が開いて。ちょっと待って。なるほどな。ほいほい。めっちゃ触手おるな。お、おお、防御力アップ。下がこれで、お、宝箱や。薬草、え、結構立派やったけどさ、もっとなんかものすごいもんちょっと期待しちゃった。薬草やった。薬草って大体木箱のさ、なんか、なんやろ、茶色いトーンかと思ったけど、ああいうのって大体こう、ものすごいさ、武器かさ、鍵か、なんかその辺が相場っちゃう。ちょっと薬草で、あ、なるほど、みたいな。お、お、待って待って待って。誰誰誰誰、ちょっと投げてきとんの。次にも投げてくるの。ちょっと、あ、これは、硬くて押し込めない。錆びついているようだな。え、上からかな。ほりしょ。えらい上から投げてきとんのやな。結構上がってきたけど、まだ出会わんけど。おし、あ、おー、ペレペレペレペペン。やけど、ちょっとこっち。え？え、ちょっと下行こうか、先。なんかちょっと、なんか怪しかったな、今んとこ。お。敵を倒した時に現れる銀色にきらめく闇の玉。これを100個集めれば、命の元が1つ増える。たとえ敵にやられても、遠く離れた場所まで戻ることはなくなるのだ。赤い宝石ゲット。あ、もう基本的にあの宝箱なのね、全部もう宝箱。おお、はい。体力アップ。この先中ボスみたいな、さっきの。ちょっと待って。え、これ何？吹いてごらん。あのメロディーを吹いてごらん。え、ローラの。
神曲吹いちゃう。完コピしてるやん。するとどこからともなく声が聞こえてきた。右側にあるスイッチの前行ってちょうだい。はい。このスイッチはね、2つ同時に押さないと扉が開かないの。もう一人いるやん。私が掛け声をかけるからそれに合わせてスイッチを押してね。あっちで押してくれるのか。 1,2 の3のタイミングだからね、間違えないだね。はい。やった！扉が開いたわよ。さあ、先へ行って。はい。で、こっちも、あ、また触手や。痛い！あれかな、あっちの、行けるように。これ全部多分さ、あ、芝かな、あかんよねこれ。おし、あ、セーブか。あ、ENA さんいらっしゃい。伝説ゲーム配信感謝。音がアクトレイザーとソウルブレイダーと同じ。自分も思ってますわい。ありがとうございますね、曲もいいね。ありがとうございます。テムの頭の中で声がこだまする。テムよ、私はこの時が来るのをずっと待ち続けていた。私の名はフリーダン。時を超えて生き続けるもの。今後テムの旅を手助けさせてもらうつもりだ。私のことは時が来れば自然とわかるであろう。やがてテムの意識はだんだん遠のいていた。髪めっちゃなびいてる。シャキーン、おお、かっこいいやん。え、そっか、変身するんか。なるほどね。これで剣のリーチが長なって遠くのスイッチも押せますねみたいな。この子は倒せん。ちょっと待って、こっちから。あ、うん、なんちゅう動きすんの。ちょっと痛い。オッケーオッケーオッケー。で、こっちはいける。うわ、結構敵おるな。よいしょ、全部しまいていきましょう。初見さんもいらっしゃい、こんばんは。髪のキューってくるがえらいこっちゃな。めちゃくちゃ綺麗、サラサラやな。これで、お、赤い宝石。この子さ、頭だけになってさ、キャラメルポップコーンみたいになるのちょっと怖いな。動きが、よし、あ、防御力アップか。よし。で、あ、敵を能力、あ、なるほどね。全部倒して能力アップ。敵の気配が消え、テムの変身が解けていく。あ、もう終わり？このサラサラヘア。おばあちゃん見たらびっくりすんで、ローラおばあちゃん。
パイ落とすで。お、赤い宝石ゲット。あ、見ちゃった。しかし驚いた。私みたいに変身できる人がいるんだね。私はリリー、花の精に守られて暮らすイトリー族の女の子。ところであなた、私たちにしか聞こえないメロディーをどうして知ってるの？え、ローラおばあちゃんから教わったんだよ。本当に困った時に吹けって。ローラおばあちゃんにはとんでもない味のパイをごちそうになった。とんでもない味。おばあちゃんを知ってるの？ふふふふ。実はローラに頼まれてあなたを助けに来たんだもん。ローラ、呼びつけ。あ、長老様が呼んでる。私行かなくちゃ。後できっとまた会えるわ。じゃあね、テム。あ、あ、さっきの痛い、何するのって言っとった綿毛や。で、アイテム、タルはちょっと怪しいから怪しんでいこう。あ、これさ、あれか、通れへんかった地下牢か。さあ、来た。この上行ってみるか。カリン様を連れてお城を抜け出すんでしょ。王様に見つからないように、そしてお姫様を守ってあげてね。あ、この人は話がわかる方や。あ、いっそか、綿毛さんやったね。スピースピー、おいおい、守りしっかりせい、セキュリティガバ。やっぱり来てくれたのね。どうもありがとう。外の兵隊さん、寝てたでしょ。実は彼の昔のあだ名、花ちょうちんっていうのよ。今も眠ってばっかり。あ、なるほどね。別にでも恥ずかしくなくない？君の子豚が来てくれて。ピーっていうの、かわいいでしょ。とっても賢い子よ。ちょっとばかり。不思議な力もあるし。さあ、私をここから連れ出して。花ちょうちんさん、バイバイ。ずっと一緒やな。私をここから抜け出してて、可愛いセリフやな。いつまでイチャついとんの。うつらうつら、みんなうつらうつらやん。あ、お前、あ、やばい。よくあの牢屋から抜け出したものだな。見つかってもた。悪いことは言わん。この城から早く逃げるんだな。エドワード王に見つかったらただごとじゃ済まないぜ。あ、いいもんか。いい人やん。一瞬また捕まって牢屋入れられるかと思った。あ、そうだ、長旅になるかもしれないし、食べ物を持っていきましょう。地下室へ行ってくれない？それ先言うてくれや。で、お、骨付きの燻製肉をゲット。すごいなんか大げさやな。これで準備 OK。 さあ、兵隊さんに見つからないうちに行きましょう。すごい大げさやったな。なんかなんかの宝物を見つけたでみたいなさ、なんか感じのテロップやったね。さあ、いよいよ出発ね。まずはテムの家へ行ってみましょう。ローラおばあ様やビルおじい様のことが心配だわ。二人はテムの家へと足を早めた。せやな、ちょっとどうしとるか心配やな。よし、サウスケープ到着。テムの家、うわ、すごい、めちゃくちゃ荒れてるやん。なんだよこの荒れようは。ひどい。一体誰がこんなこと。兵隊さんが来たんかな。おじいちゃんとおばあちゃんは。ビルおじい様、ローラおばあちゃん、私2階を見てくる。
え、うちも2回しか見るとこなくない。もうこんなん、見渡したんですけど。全然2回行くけど。キャーン来て助けて早よテム大変大変よ変態なんやてだから言ったのに。なになにどうしたのこの壁を見てこの印黒い表のマークブラックパンサーが来たんだわ。え、ブラックパンサーって何？最近お母様が雇った殺し屋よ。え、しつこくって黒くて不吉な男なの。ブルースパイダーちゃうのそれ。一度こいつに狙われたらもうおしまい。人の命なんて何とも思わない男よ。じゃあおじいちゃんとおばあちゃんは？あ、また綿毛や。ご安心あれ、お二人さん。あ、君はさっきの。あなた、誰？テムのお友達だようだ。リリー、君は何か知ってるの？大丈夫。ビルおじいちゃんもローラおばあちゃんも無事だよ。え？私の村に隠れてる。あ、よかった。あなたの村？イトリー族の村。そんな村、聞いたこともないわ。当然よ。私の村には結界が張ってあって普通の人間には見えやしないもんね。さあ行こう、テム。うん。あたしもついていく。お姫様には危険だよ。絶対についていくもん。これであたし、本当に自由になれるね。これだもの、お嬢様ったら。わ、女同士のバチバチ。私の村へ行く前に町のみんなに会ってきたら？しばらくここへ戻ってこれないかもしれないわよ。この先何か素敵なことが待ってるような気がするわ。ポジティブやな、カレン。町調べるか。殺し屋怖いね。うん、いい匂いだ。家にはかまどがないからこうして壺で料理をするのさ。誰かのお灸と同じ煙やな、それ。これは石やな。間違えた。間違えた。間違えた、ちょ。はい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 。物騒ですね。まただるまさんが転んだやってるな。私は七つの海を股にかける宝石商ジェム。君からは今一個の赤い宝石を預かっているよ。今日は何の用かな？うん、これは実にいい宝石だね。大切に預からせてもらうよ。これで宝石の数は全部で5個になったわけだな。おっと、集めた宝石が3個を超えているじゃないか。リストの通り、薬草をあげなくては。あ、薬草ゲット。宝石が5個を超えているじゃないか。リストの通り、守りのフォースを上げることにしよう。これで君の防御力は1つ上がるはずだ。へぇ。品物リストは？あ、ちょっと、飛ばしてもた。サイコパワー、ダークパワー。私の秘密50やって。気になる。君の秘密気になる。へぇモリスの家。まだ喧嘩しとるやん。仲直りせんのかな。これも一緒やな。よし。洞窟行くか。場所を変えてもちっとも釣れやしね。魚全然見えへんもんね。お水すごい綺麗やけど。
まだ勝負しとるやん。あ、どうしたんだ、テム、浮かない顔して。何か俺たちに言えない悩みでもあるのか？どうしたの？なんか、いつものテムと違うよ。秘密です。ヨッシーさん、昔やりたかったゲームなので楽しみ。クインテットって今何してるのか調べたら、悲しい気持ちになりましたって。ああ。調べない方がいいかもね。ぜひ一緒に楽しんでください。ありがとうございます。下に来てる女同士の熱い戦いが。そうね、じゃあ旅立つ決心。あ、またポジティブなカレンね。よし、旅立ちましょうか。いいえ、これからが苦労の連続だわ、きっと。ふう。いちいち立てつくわね。そっちこそ、お城の外へ出たことがあるの？おお、何よ、風天娘。何ですって、世間知らず。テムは私のお友達、わかったわね。おお、なんか取り合うやん。あら、テムは私のお友達よね。もちろんさ。嬉しいわ、テム。さあさ、手をつないでいきましょ。こうして三人はリリーの村へと向かうのであった。バチバチやん。イトリー族の村。なんか三角関係、こんな子供たち。ここが私の村って言っても家も何にもなくてびっくりしたでしょ。テム、エドワード城の地下で私を読んだ時のメロディーを吹いてみてくれる？はい。あ、これでローラのメロディー。メロディーは風に乗って草原中に広がっていった。すごい爽やかやん。驚いた？このイトリー村には結界があって普通の人には見えないの。言っとったね、確かにさっき。しかしお嬢様にも困ったものよね。山道じゃ足が痛いだの、喉が渇いただのって耳がおかしくなりそうだったわ。しょうがないでしょ、ほんまに足が痛かったんだから。まあいいわ、とにかくついてきてちょうだい。私の家に案内するから。うちだけめっちゃ風になびかれてる。お、赤い宝石ゲット。ついてきてって言われるとさ、他んとこちょっとさ見たくなるよね。ちょっと待って、ちょっと待ってみたいな。探索させてや。赤い宝石が50個欲しいもんね。かつてこの地に住んでいたインカ人たちは文字というものを持たない民族だったわ。彼らの言い伝えは音という形で残っているの。何気ないメロディーにもちゃんと意味があるってことね。この村にはリリーと同い年ぐらいの子がいないのよ。仲良くしてやってね。はーい。テム、テム、こっちよ。おお、おばあちゃん、無事だったのか。よかったよかった。私たちとても怖い目にあったのよ。ブラックパンサーとかいう男が兵士大勢連れてきてやってきて、危うく殺されるとこじゃった。おじいさんたらおたおたしちゃって、おたおた。あたしの毒リンゴパイで兵士たちのお腹を壊してやったのさ。やるねえ、ローラ。その間にやっとこ逃げ出したんだよ。毒リンゴパイ。そうそう、リリー、ご苦労様でした。それに、カレン姫様までご一緒とは。
だってさ、勝手についてくるんだもん。でもこの家が私の家なの。村を見物したければしてもいいけど、後でここへ戻ってきてね。リリー待ってよ、私も行くわ。意外と仲良しなんか。で、調べるか。先に調べさせてもらう。さあさあ、長老様に会うがいい。きっと何か知っておられるから。なんだか嫌な予感がするんですよ。ローラおばあちゃんの嫌な予感。長老様は 花畑の中よ。もう何歳だかわからないくらいお年寄りだけど、とても物知りなの。会ってみたら。尺だけど素敵な 村ね。風が爽やかで気持ちいい。こんな二人にしといて大丈夫か。喧嘩せんか。遺跡は古代人たちのお墓。なぜそっとしておいてあげないのでしょう。多くの人々がインカの黄金を求めてこの地へやってきたよ。だがインカの遺跡へ足を踏み入れた者は結局戻ってこなかったな。あ、アマタさんいらっしゃい。言葉はあれだ。何これ、美味しいの。やられたことないか、ガイア幻想機。ありがとうございます。そこの坂を駆け下りてそのまま走っていってごらん。きっとびっくりするよ。このところ世界中の街で原因不明の病気にかかる人や行方不明者が増えてるみたい。この星がいつまでも平和でありますように。ここはその昔、世界が滅びかけた時、救世主が現れた場所と言われています。闇の空間、セーブしとこか。ん、テムの力、サイコダッシュは、壁や障害物を破壊することができる。あたりには常に気を配り、怪しい場所を見つけたら破壊できないか試すことだ。そろそろ今までの冒険。なるほどね。破壊できそうなところ、これがサイコダッシュか。闇の力、サイコダッシュが使えるようになった。サイコダッシュは少年テムだけが使うことのできる力。体当たり攻撃で障害物や崩れやすい壁を破壊することができるのだ。攻撃ボタンで力を貯めて使うがよい。はいはい。あ、こういうことか。最高だし、あれで当たんのかな。まあいいか。最高ダッシュする。あ、ここは普通に走って。うおー、びっくりするね。確かに、からのお墓。テムの後ろからか細い声が聞こえてきた。よく来たテム。あ、最高だしこれ。ここじゃ、ここじゃ、花の中じゃよ。あまりに長生きしすぎてな。あ、花の中おるって言っとったもんね。こうやって花の精たちに守ってもらわないと生きておれんのじゃ。ところでお前は父親によく似ておるの。お前の父親がこの村にやってきたのが昨日のことのようだ。父さんが。お前の母さん、つまりお前の祖父母、
ビルとローラの一人娘、シーラは大層な美人でな。お前の父親は一目惚れしてこの村から奪っていってしまったのじゃ。イトリー族の者は皆不思議な力を持っているが、シーラはとりわけその力が強かった。この村に結界を張って外から見えなくしたのもあの娘だったが、お前の父さんはいともたやすく入ってきよった。思えばあの男も不思議な人間じゃった。それでお前は父に呼ばれたのじゃな。なるほど。ではローラの予感は当たったのか。で、行くつもりなのか。よかろう。ならばお前にこの村に伝わるインカの神像を託すことにしよう。心臓かな。インカの謎を解く鍵となる2体の心臓。それらは数百年の間人の手に触れておらぬ。心臓の一つはこの下の洞窟に安置されておる。知恵を振り絞って手に入れるがよい。謎解きかな。この下の洞窟。あ、ちゃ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 、下にあったよね。こっちからダッシュで、これか。あ、ここで降りたいな。ってことは、なんかありそうちゃう？この、あの、踊り場。おー。いかにも、なんか、これ、何？サイコダッシュ？いかにもやね。インカの目覚めてなきゃ、じゃがいも？この下は？あ、無理か。もうこっちまでピヨンって行っちゃうか。ってことはもう、ね、なんかありそうやけど、こっちにも飛ばされたから、ありそうでない。ちょっとこっち調べようか。形がおかしいとこ。最後だしのさ、使い方ちょっとよくわからんな。丸ボタンを押して、あ、待て、ゾーンって、ここなんかあるんちゃう？お、あ、え、な、電話？インカの像 A をゲット。え、B もあるの？そういうこと？こたばは、お仕事お疲れ様。インカの像 A。 ちょっと喋ってくるか。お、それこそインカの心臓。よくぞ見つけ出した。お前はインカの謎を解くためにこの世に生まれたのかもしれんな。大げさ。ではこの村に伝わる伝説を一つ教えよう。遺跡の地下のララインの崖にて、神の息の届かぬところへインカの神を治めよ。谷風がそのものを黄金の船のもとへ導くであろう。わかったかな。
もう一つはまだある。月の種族がもっと言われておる、あ、持つと言われておる。そこへはリリーに道案内してもらうがよい。気をつけてな。道案内ありがたいね。リリーが、リリーのうちにおったか。これ間違えた、出てもった。リリーのうちにカレンとまだおるかな。おたばはいらっしゃい。出番やで、リリー。え、月の種族？うん、知ってるよ。種族っていうより崖のような不思議な生命体ね。この近くの高い高い山の山頂が彼らの住処になってるんだけど、行ってみる？わかった、じゃあ案内するね。お、彼も、私も行く。月の種族って見てみたいわ。せっかく窮屈なお城を抜け出せたんですもの、何でも見たり聞いたりしたいの。ダメ、お嬢様には危険すぎるもん。テムに迷惑かけたくなかったらここでおとなしく待ってて。ふん、何よ、私ばっかりのけもんにしたい。ローラおばあ様とお話ししてるからいいわよ。いいだ。あ、素直やん、ちゃんとお留守番しとるんや。ああ、すねちゃった。わがままのお嬢様にはいい薬よ。さあ、山道が大変だけど頑張っていきましょう。こうしてテムとリリーは月の種族の住む山の山頂へと向かうのであった。頂上か。ね、カレンは残ってなさい。後でついてこうへんやろな、ローラおばあちゃまの目盗んで。ついてくるかな。さあ、着いたわ。ここが月の種族の住みかよ。こんばんは、こんばんは。お散歩ですか？誰だ？上よ、上。空気より軽いこの体。え？何者だ？当ててみてよ。え？え、綿菓子の親戚。ブー、外れ。実は私たちは月の種族、またの名を影と言いますの。あ、うわぁ、怖ぁ。光のあるところ必ず影がある。あ、影があるか。水星の光を一度だけ浴びて、すっかり変わっちゃった私たち。以来光のない世界でひっそりと生きるもの。私たちの仲間が一人盗まれた。行く先をご存じない？あなたを追ってくるかもよ。クッククククク。彗星はすべての破壊者。その光はすべての生物を変容させてしまう良くない光よ。遥か昔ひどいひどい戦争があって、その兵器の名残なの。世界がひどくなるの？そうとも、お利口だけど、まだまだ幼い坊や。私たちは時を超えて永遠に生き続ける。インカ王国の滅びゆく姿もこの目でしっかりと見てきたわ。インカの心臓はこの下の洞窟に眠っているの。私たちがあなたを気に入れば差し上げてもよろしくてよ。とにかく洞窟に行ってごらんなさいな。クッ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 ク。800年ごとの彗星の接近は今度で4回目。その力を浴びるほど闇の力は強くなる。今度の光で一体何が生まれることやら。じゃあ私ここで待ってるね。結局行くとき一人や。ここにいるのは彗星の光を浴びた生物の慣れの果て。もはや憎しみと破壊の心しか持たない悲しい生物。この化け物たちを40秒以内に消し去ることができたならインカの心臓を差し上げましょう。クッククッ。え、タイムちょっとデスカウントみたいな、ちょっと、オウムやん。おやおや、立派な坊やだこと。クッククックック。それではインカの心臓を差し上げましょう。全然余裕やった。全然余裕やん。タイムで焦らすってやつやん。
インコの像 B ゲット。跳ねることを休む。ありがとうございました。よし。あ、その像はテムってば、すごいすごい。これで像が2つ揃ったわけね。インカの遺跡へ行くつもり？オッケー、うん、父さんに呼ばれたんだ。彗星の光を浴びたバケモンたちと戦うのはちょっと怖いけど、でも父さんが生きてるなら危険を冒してでも会いたいんだ。この気持ちは両親を亡くしてみなきゃわからないさ。やっぱり男の子ね。わかったわ。じゃあ遺跡へ向かいましょう。二人はインカの遺跡へ向かうのであった。で、インカの遺跡。電話 B ゲット。全然余裕やったね。10秒でもよかったよ、全然。インカの遺跡。ここがインカの遺跡の入り口。インカって言ってもね、広くってね、ここはインカ伝説の謎が隠されているって言われる場所。私がまだちっちゃい頃、長老様からこんな話を聞いたことがあるんだけど、かつてインカが襲撃を受けた時、祖国を捨てて新天地を求めようという計画があったらしいの。侵略者の目を盗んで巨大な船が建造され、最も貴重な黄金財庫とともにインカ人たちが乗り込んだというわ。でもね、その船が出航したという記録は残ってないんだって。多分インカに眠る黄金船、船でいいか、黄金船っていうのはその船のことなんでしょうね。長老様はこれまでイトリー族以外の人にこの言い伝えを話したことがないはず。長老様はテムに何をさせようとしてるんだろう。せやな、確かに。さあ、インカの遺跡。あ、やっぱり来とるやん。ひどいじゃない？私置いてきぼりにしてどこまで行こうって言うのよ。やっぱりついてきたやん。なんであなたがこんな場所にいるの？危ないじゃない。ローラおばあ様からこの場所を聞き出して何時間も待ってたのよ。先回りしとったよな。もう置いていかれたのかと思ったわ。せめて行き先くらい言ってくれたっていいじゃない。それにテムは遺跡で何かを探してるんでしょ。テムが頑張ってるのに私だけ村でのんびりご飯なんか食べられてない、ん？食べてられないわ。私ここでテムが戻ってくるのを待ってる。結局待っとんのよ。やれやれ、これだもの、お嬢様は。わかった、私も付き合ってここで待ってる。それでいいんでしょ。テム、長老様の言葉をよく思い出してね。遺跡の地下のラライの崖にて、神の息の届かぬところへインカの神を治めよ。神の息の届かぬところ、谷風がそのものを黄金星のもとへ導くであろうっていう言葉をちゃんと覚えてる？忘れそうやな。皆さんちょっと覚えといて。ラライの崖。あ、インカのラライの崖には凄まじい風が吹き荒れていた。これが長老の言ってた神の息なのだろうか。この崖のどこかに風のない場所がひっそりと眠っているのだろう。僕は胸の高鳴りを感じた。あ、あ、はいはい、行きますよ。すごい。チョコフォンデュ。あ、怖っ、怖っ、この敵。ガンガン芝居てこう。このあのさ、あの四面楚歌みたいな、何この、この敵怖っ。
ほい。すごい針がある。でもあれさ、落ちてくるとこに針があるね。たまはいらっしゃい。またオウムや。よし。ここは登れへんのか。サイコダッシュでも無理か。無理やな。こっちか。書とかか。あ、これ。ひし形のブロック。ひし形のブロック。あ、これでさ、針の上が渡れますよみたいな。これ。あ、これでさ、めちゃくちゃひし形やんこれ。ここにさ。これをはめ込んだ。ここで、あ、おお、おお、規則正しい、正しいって、正しい石が不規則に落ちてきた。いた。この子嫌やな。この子はまあチョコやから。ほいほいほい。あ、はしご。なるほどね。お、こっちちょっと先行こうか。行き止まりか。お、オウムもちょっとなんかゾワゾワっとするね。よし、こっちに。なんかちょいちょい怪しい、怪しいよね。ところどころ。こっちは。あれ？これ入り口と似とるけど。これ、あ、ああ、どっかで。でもさ、サイコダッシュ使うんやんな。だから、あ、これをさ壊すんか。これでサイコダッシュ。おー、結構遠くも壊れた。絶対痛いよな体これ。まあまあな、ムチ打ち。あ、薬草ゲット。芋虫系はちょっとゾワゾワするね。で、お、インカの黄金線を求めた探検家だろうか。白骨化したその手にはお守りのようなものが握られている。中には紙切れが入っており、こんなことが書かれていた。
お父さん死なないでね。ナナ、黄金星を見つけたらクルックを買おうね。サーバス。死んでしまったお父さん。こういうとこも降りれるんや。へえ。ほんだらここか。お。このくらい嫌やな。よいしょ。お。ふいふい。よし。間違えた。うっ。これも、さあ、アイコタシュー。お、攻撃力アップ。チコ。なになになに？スライム？あ、落ちてもた。わ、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 なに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 ？ちょっと待って、しつこいし、しかも。このシュワシュワってあれか、スライムの音か。え、またしかも左にあの顔あったな。あの子強いやん、これ。いつ飛んでくんのやろ。こうええんのかい。こうええんな。主人公アンディフめっちゃ、違うゲームやん。昨日のやん。よしよし。これ、いつ動くんやろ？ちょっと怖いな。でもこれさ、倒さななんか、進まん、ことないんかな。なんか全部倒して開かれし、みたいな。そんな感じではないのか。普通に、行くか。よし。あ、いやらしいな。右と左道があります。あ、これで？あ。道がめっちゃあるな。これ外かかな？あ、外かや、これは。外か貫通。開通。これは左は。あ、遺体の近くの地面に何か書かれているようだ。あの黄金像さえ動かせれば先へ進むことができたのに。黄金像？黄金像があるのか。ここか。あ、これ？え、これ像っていうか全然人やん。よいしょ。ほい。あ、この、あ、なるほどね。この床、なるほど、なるほど。仕掛けや。え、待って、これ倒したらあかんかった、もしかして。あのさ、4人をあの上に、やらなあかんのかな、これ。え、そういうのじゃなくて。全部倒してみるか。どうせ生き返るでしょう。これでやっぱ乗せやなあかんか。
近づくとさ、こっちにさ、石を持って攻撃してくるから、動かん程度の絶妙な距離をこう、こんな感じか。パーソナルスペースを保ちつつの、こっちからいいんちゃう？どこ？よしよし、いい感じ。横丁、これはこっちから、いいんちゃう？お、来た、ペケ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 、よし。で、こっちに、あ、また乗せなあかん。おお、びっくり。あ、こっち、あ、待って、これを動かすとか違って、うわっ、オウムはペチャコにならんかった。これ踏んだら、あ、こっちも、よいしょ、いい、怖、ちょっと薬草使おう。はい、で、道ができた。6、あ、あー、セーブか、セーブプラスあれか、闇の力でか、変身か。あ、ここで、が、ここで買えよかった。薬草使うのちょっともったいなかったか。ちょっといや、まあ、知らんかったし、まあいいか。またサラサラになったで、髪の毛。ほら、防御力アップで、こっちが行けるようになったから、あっ、谷風が何かのメロディーを奏でている。まるでインカの石像が歌っているようだ。風のメロディーを覚えた。お、メロディーが増えましたね。ローラと風のメロディー、これで、あ、で、またあっちが、あ、これで戻りか。インカの黄金石、トラップにかかって、あ、命を落としたんだ。これさっきのとこやもんね。で、どこや？この子やったらさ、このさ、あのリーチが長いからさ、倒せる？この子。来た来た来た。やったねー。あ、で、上でさ、ピューピューか。ダッシュや。ピューピュー。あ、あ、帰りはあっちからってことか。
かありそうっちゃう。よし、HP アップ。順調順調。これ怪しいよな。あ、普通の階段か。落ちるんかと思った。これ暗いでさ、穴かと思った。これまたあれいる？あ、とりあえずちょっとこの人。ここもしばく。え？あ、上からか。上からピューピュー。こっちからピューンと来て。すごいダンジョンやな、ここ。誰考えたの？ここもしばく。よし。で、こっちか。行くとこがなんか容器あるな。これはちょっと倒せな。宝箱が。薬草ゲット。これもしばく。石像さ、あれ倒さなあかんかな。もしかして、あ、これさ全部倒してから、あ、普通にちょっと、みんな一気にさ、ちょっとみんな一気にちょっと駆け込みすぎやで。順番子。石像ちょっと倒すか。言葉はいらっしゃい。この子らも。で、あと向こうか。おお、行ったり来たり。これさ、戻れへんのか。囲まれるとちょっと大変。これで3体おったよね、確か。この子ら、よいしょ。オッケー、防御力アップ。やっふー。さて進みましょう。あ、初コメありがとうございます。釣り切れるほど遊んだゲームです。すごいですな。めちゃくちゃ思い入れのあるゲームじゃないですか。ね、ダンジョンすごいしっかりしてるね、作り。強いね。サラサラやし。お、攻撃力アップからの
でしょとかか。いよいよ、わ、これもうあれやん、でしょうね、絶対みんな一緒に来ると思った。はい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 、なんちゃってしてんのみたいな。え、待って、あれどこや？え、なんかマップちょっと複雑っちゃう。あれどこやろ。とりあえずこの子ら倒して、うーい、あと1体 HP アップ。で、さっきのとこかな。多いよね、多分。ペペペペペペ。おいしょー。こっちは？あ、セーブか。お、遺体は何か手帳のようなものを持っている。インカについて分かったこと。インカ地方には文字が存在しなかったため。そのため人々は音で言い伝えを後世に残したようである。これ読んだか前。私はインカの谷風がメロディーを奏でていることに気がつき、その解読に成功した。黄金の敷き詰められた部屋にて我を唱えよ。谷風が奏でるメロディーをそこで吹けということだろうか。へえ、黄金に敷き詰められた部屋あったっけ。まだか。よし。でもこれがわざわざあるってことは、多分こっちに戻らなあかんねやろね。正面。違うかな。ちょっとあの子らを倒すか。よいしょ。けけい。あとこの子か。よいしょ。お、攻撃力アップ。赤い宝石ゲット。ほんで下か。この下かな。タイルが敷き詰められた黄金の部屋。あ、これもう、え、これも黄金？なんかちょっと黄土色みたいな感じやけど、これでいいんかな。ここでメロディーを奏でる。間違えてさ、ローラおばさんのメロディーやったらさあかんのかな。風のメロディー。
クネの音が、あたりにこだまし、黄金のブロックが光り始めた。お、なになに？え、なんか追ってくるとか違うよね。あ、トモさん、明日アーカイブで残り見させていただきます。ありがとうございます。もう20まで遅い時間までありがとうございました。おやすみ。え？扉が開いた？え、待って、ボス？これ、もしかして。まだか？え、なんかボスっぽくない？これ。違うかな？だってさ、ここでさ、あっこに帰れますよっていうことでしょ？ほら、フリーダンに変えますよって。これちょっとボスっぽいぞ。あ、ほらほら、強大な敵と戦うだろうって。ちょっと待って、呼んでなかった。バババって押しちゃった。ちょっと待って。そなたに一つ助言を与えようと思う。この後はそなたはとてつもなく巨大な敵と、あ、戦うことになろう。この敵はダメージを受けると、頭から何本もの光の筋を放ってくる。ダメージを与えながらすぐさま敵の後方に避難することだ。後ろに隠れろってこと？頭から光のなんか飛ばしてきて、それに気をつけて、後ろに隠れろってこと？どんなボスや？あ、これ？このくぼみってさ、これを置くんか。祭壇にインカ、ゾウ、エイを捧げた。え？あ、ここに、え？祭壇の形と合わない。もう一個違う、あ、こっちか。ああ、なるほどね。これで？え、なんか、ジャミジャミ音が。え、なんか飛んできてる。花粉？なんこれ？あ、あー。はいはいはい。うわ！え、え、狭っ！なんこれちょっと。あ、おっきいね。あ、怖っ！ちょっと待って、わからん、ちょっと待って、後ろに。光の線に気をつけろ。あ、それか。ビームか。ビームって言ってくれた方がわかりやすかったぞ。助言。横の安泰かな？ああ、手つきがいやらしいボスやな。隙を見て。いやん！あ、なるほど。これより後ろは多分やってこいへんのかな。後ろが、隠れろみたいな音だ。あ、弱かった。やったー！魔物の気配が消え、テムの変身が解けていく。まあ、一面やしね。言うて始まったばっかりやしね。初めてのダンジョンやからね。こんなもんでしょ。で？なんかこれ落ちるの？深っ！大江戸線やん。で？これがインカの黄金戦艦。あ、すごい。おや？人の気配がする。赤い宝石ないかな。え、すごいピッカピカやん。わーいわーい、王様が戻ってきた。え、王様な、うち僕が王様だって。これは王様よくぞご無事で。え、僕が王様だって過去2回目。王様よくご無事で、これでやっと大海原へ出航できますよ。お妃様は戦死でございます。早くその元気なお姿を見せてあげてくださいまし。え、お妃様って奥さんってこと？これが喜ばずにいられますかい。長い間王様を待った甲斐がありましたよ。え、お妃様が待ってるだと？何やって？
これは王様、船内を見物なさっているのですね。しかし王様もお疲れのはず。船を一通り回ったらこのベッドで少しお休みください。あ、これベッドなんや。結構硬そうやな。寝心地どうや。暗闇に包まれた洞窟の先にまばゆい光が見える。あの光に満ちた海原へ出航した時、我々は永遠の自由を手に入れるのだ。あ、よくぞご無事で戻ってくださいました。あなたに言われた通り、風のミステリートールを今日まで守り続けてきましたわ。あれはあなたが神から授かった石像ですものね。下の倉庫の宝箱にしまってありますから、ご自分の目で確かめてくださいな。お妃様は以前、王様が贈られた指輪を今でも大切に身につけていらっしゃいます。そうです、侵略者に追われ王様とお妃様が離れ離れになるときに贈られた指輪です。お妃様は王様のことをそれだけ慕っていらっしゃるのでしょうね。で、どこにあるって。下の倉庫の宝箱ね。了解。裏になんかへそくり赤い宝石ないか。タルも怪しい。全部怪しんでいこう。コタマンはいらっしゃい。チカがこっちかな。こっちかって。あ、なんで僕たちは逃げなくちゃいけないの。インカは僕たちのお家なのに。あ、あれちゃう。これを王様、ミステリードールはこの箱の中でございます。それにそろそろ出航の準備が整ったようですよ。どうですか、見張り台に登ってみては出航の様子が見られますよ。ふむ、よかろう。ミステリードールゲット。あれを6つか。あれ6つ集めようってことでしょ、多分。あの、台座的に。よし。ベッドで寝るか。このちょっと痛そうな。枕もクッションもあらへん。え、寝れへんけど。下？え？こっち？倉庫、王様やのに倉庫で寝させる気？え、ね、これベッド違うの？寝れへんけど。出航の様子を見てからってことかな。見張り台ってこっちか。あ、これか。王様、外をご覧ください。船が洞窟を抜けます。ずっと暗闇で生活をしてきた我々にとって、この海の輝きは神の光に見えますよ。世界はこんなにも美しいのに、なぜ侵略者が生まれ自然を壊していくのでしょうね。のどかじゃあ、これ複雑骨折や。ああ、王様になってもた。こんなみすぼらしいベッドで申し訳ないんですが、どうぞゆっくり休んでください。まあまあ、これ結構痛いな。僕は猛烈な睡魔に襲われ、深い深い夢の中へと誘われていった。寝方かわいい。あ、実家やん。テムのお家や。母様？テム、空を見てごらん。ほら、彗星があんなに綺麗。彗星はね、長い長い年月をかけて地球にやってきて、そしてまた遠ざかっていくの。あの星を不幸を呼ぶ星って言う人もいれば、幸せの星と呼ぶ人もいるわ。テム、あなたはどっちだと思う？幸せでいてほしい。そう、
じゃあ幸せが逃げないように祈らなくちゃね。テムヤ、私はいつでもあなたのことを見守っていますよ。母さん。テム、テム、起きて。お前の様子が変だから3人でこっそり後をつけたんだ。そしたら変な村にたどり着いてさ。ちょっと、私の生まれた場所なんだから変な村なんて言わないでよ。十分変な村じゃねえか、目に見えない村なんてよ。テム、俺たちに隠れて旅に出ようったってそうはいかないぜ。友達だったら楽しみと苦労は分かち合わなくちゃな。テムの帰りがあんまり遅いから長老様に占ってもらったの。そしたら海の上を一人でさまよっているって言うんだもの。びっくりしたわよ。めっちゃボロボロになってへん船。お前のよ、あ、これ一緒か。ほう、幻やったのか。ここはさっきインカ人が立っていた場所だ。王様もなんか幻。ここ、そやな、ここも立ってた場所だ。死んでる。お妃様は、あ、うわ、妃のミイラが静かに眠っている。その細くて長い指には黄金の指輪がはめられているようだ。この船に積み込まれた貴重な黄金細工っていうのはきっとその指輪のことだよね。他のどの黄金細工より輝いていたんじゃないかな。黄金を見つけてお金持ちになろうとした人たちはこんな指輪のために命を落としたわけね。私、この指輪もらっとこ。可愛くてなんだかすっごく気に入っちゃった。あなたには遠慮ってものがないの？呪われても知らないからね。何？え？船がジャンプしてん、なんか。何？え、リヴァイアさん？リヴァイアさんかもしれない。この辺りの海には化け物みたいに大きくてどう猛な魚がいるんだよ。魚なの？リヴァイアさん。大丈夫か？いや、大丈夫じゃないやろ。うわー！モリスの姫だ。甲板の方から聞こえたぞ。外えらいこっちゃちゃう、もしかして。甲板行くか。ボロボロや。モリスはどうした？何があったんだ？うえー！モリスが、モリスが！でっかい魚が船にぶつかってきて、ひく。モリスが海の中に落っこって、ひく。うわー！モリスが食べられちゃったよ！ひくひく。なんやって？あ、これぶつかってきとんねや、リヴァイアさんが。うわー、まだあの魚だ、僕ら食べられちゃうんだ。泣いてる暇があったら何かに捕まれ、振り落とされるなよ。あ、飛んでるやん、そこ。えー、うおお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 お、え、待って、リリーは？カレンと？よりによってカレンと二人きり？やっと気がついたのね。みんなとあぐれちゃった。体の具合は大丈夫？え、まあ、へっちゃらーかな。そう。で、また回復が早いのね。まるでトカゲの尻尾みたい。どんな例えやね。漂流の話は本で読んだことはあるけど、まさか自分がそうなるなんて思ってもみなかった。災難って突然に訪れるものなのね。リリーたちは？これちょっと、くよくよしたって仕方ないわよ。そっか、カレンポジティブやもんな。先のことは考えないで、漂流を楽しんじゃおう。もうお腹ペコペコ。お城の近くで持ってきたお肉でお昼ご飯にしましょう。お肉。お肉も腐っとんちゃうか、これ。もう、掘るしかないけど。僕らは骨付きの肉にかぶりついた。
今まで食べたどんな食べ物より美味しく感じた、あ、熟成肉やったんかな。漂流二日目。あ、お魚取るんかな。なんてことするのよ、魚がかわいそうじゃない。うちら死んでまうぞ。うちらはかわいそう違うんか。おいおいおい、綺麗、一日中見てても飽きないな。カレー、もっと危機感持ってよ。あ、ジュンさん、これ少ないけどって。とんでもね、ありがとうございます。サンキュー。タバンはいらっしゃい。これだってさ、かわいそうも何も。飢え死にするやんな、うちら。何事もなく時間がだけがゆっくりと流れていった。5時？時間がだけが。カレンは一日中のんびりと魚を眺めていたが、僕はそれじゃ気が済まなかった。イカダの中をうろつき回り、カレンに何度も話しかけた。一分は何時間にも感じられた。まるでのんびりとした時間の足音が聞こえてくるようだった。漂流4日目。飲まず食わずってこと？4日か。大丈夫？なんか予感がするの。助けが来るのかもしれないわ。あら。ほんまに？何か流れてくるみたいよ。何？っていうか他のみんな大丈夫か。壺押し蜂蜜。壺の中に手紙が入っていた。それはこんな内容だった。僕らは奴隷船に乗せられ、見知らぬ土地へ売られていくところです。どなたかこの手紙を読んだら助けてください、サムス。奴隷船？サムス、ね、5時やんな、さっきの多分。ああ、予感がしたのに。助けてくれって言われたって、こっちが助けてほしいよね。やっと危機感持った。ああ、もうお腹と背中がくっつきそうよ。だからあの時魚を取って今日はよかったんだ。そうしりゃ今頃は。あんな可愛い魚、殺せないわ。優しいんか、彼は。じゃあ何も食べないで僕らが死んでもいいっていうのか。だいたい生の魚なんて気持ち悪くて食べられないわよ。お刺身美味しいよ。それに魚だって一生懸命生きてるのよ。魚だって痛いって思うのよ。でもお魚の気持ちを考えたことあるわけ？そんなに食べたきゃ勝手に食べれば。私は食べないからね。死ぬぞカレン。てんてきてんてん。カレンはその日口を聞いてくれなかった。まったくお嬢様には困ったものだ。やれやれなあ。 HP がもうやばい。漂流1週間目、再び魚の群れに出会った。体力ももう限界だった。僕はこれ以上食べなければ死ぬと思った。でしょうね。そんな時とか。カレンはまだてんてきてんてん。カレン優しいのはわかるけど、僕たち死んでまうぞ。あまたさん、あれだ、お腹と背中がくっついたのでね。それお腹空いて寝るとことかしら。おやすむ。ありがとうございます。魚も取ろう。だってお風呂も入ってへんでしょ、1週間。よし、満腹になりました。でも昨日はあんな言い方してごめんなさい。私もお腹の食べてみるわ。死んじゃったらどうしようもないもんね。
嫌いな食べ物を食べないなんて言ってられるのは平和な時だけなのよね。よし、じゃあ魚を取ってやる。とびっきりうまいやつをさ。彼もいい子やん。お、カレンは美味しそうに魚を食べた。僕の中でカレンがちょっぴり気になる存在になってきたようだ。うほっ、おぉ、吊り橋効果とかちょっとそういう感じ。漂流12日目。足が綺麗ね。もうちょっと背が高かったら手が届きそうよね。きっとリリーやブブたちも同じ星空見てるんだろうな。星とお話できればみんなのいる場所もきっとわかるのに。あ、そうそう、最近気がついたんだけど、白鳥座の近くに星が一つ増えてるの。ほら、あの赤い星。ねえ、あの星にお願い事しない？きっと叶うような気がするの。テムもちゃんと目を閉じてお願いしてね。僕はみんなの無事と父さんのことを一生懸命祈ってみた。あ、カレンがなんか寄ってきた。漂流18日目、漂流日記。もう漂流してから3週間近く経つのね。テムってば少し髪の毛が伸びたんじゃない？そうね、2ドットぐらい。あ、ドット絵で、なるほどね。そういう彼もさ、お姫様って感じじゃなくなったよな。どっかの島の女の子って言ってもわかんないと思うけど。ひどい。なに？あの海にいるの、なに？サメやん。上手やん。これちょっと危ないで、カレン。もしかして、サメ？私たち、食べられちゃうのかしら？どうしよう、テム。しかも、かなりの数。イルカちゃうやろ、これ。イカダの周りをぐるぐる回るだけで、襲ってこないわね。しばらく様子を見てみよう。イカダ、これ一緒か。様子を伺っているってやつか。わかった。この子たち、お腹が空いてないのよ。昔、ジーヤに教わったの。お腹が空いてないのに、生き物を襲うのは人間だけだって。それなら僕らのやっていることは人間らしくないんだな。死にそうになるまで魚を食べなかったもんね。そうよね。あ、行っちゃうみたい。サメさん、さよなら。ああ、よかった。漂流21日目。奴隷船の、どこに行った民は大丈夫なのか、サムス。私ね、お城にいるときは夕日を見るのが好きだったの。お城の渡り廊下から見る夕日はすっごくすっごく綺麗で。でもね、今は嫌いになっちゃった。夕日が沈むと暗くて怖い。闇がやってきて。そのまま二度と朝日を見られないんじゃないかと思って。でも、テムがそばにいてくれたから、毎日綺麗な朝の光を見られたんだよね。テムが近くにいてくれると、たわいない、こんな時間も、なんだか楽しく感じるの。僕はそんなカレンに話したいことがあるはずなのに、なぜか言葉が出てこなかった。僕は黙って、うなずくだけだった。即寝、ちょっと待って。びっくりした。突然僕は膝からガクッと崩れ落ち、意識が遠のいていった。まあまあ綺麗に寝とるやんけ。テム、どうしたのよ。しっかりしてよ。私を一人にしないでよ。テムー。お、え、もうそろそろ起こしても大丈夫だろう。ビタミン C も十分取らせたし、体の疲れも回復しているはずだ。これは解決病といってね、長期間ビタミン C を取らないとかかる病気なんだよ。ふん。かの有名な探検家コロンブスの一行だってかかった病気だ。気にすることはないさ。
この病気がもっとひどくなると血がダメになり、皮膚の色がどす黒くなってくる。歯茎から血が止まらなくなり、やがて体が腐って。やめてよ、そんな怖い話聞きたくないわ。ははははは、まあ無事で何よりだ。でもおじさんって物知りなのね。本当にありがとう。霊なら外にいる犬に言ってくれ。あいつが君たちのイカダを発見して私を海に連れ出したんだからな。ワンちゃんの影か。テム、テム、目を覚まして。陸地に着いたのよ。私たち助かったのよ。あ、カレン、ここは一体？私たちを助けてくれた親切なおじさんのお家。まったく、テムったら寝相が悪いんだから。病人だっていうのにも、お布団をかけてもかけても吐いちゃうんだもの。ここはオークランドの南の外れ。ここから半日ぐらい北へ向かうと、花の都フリージアがある。はぐれた仲間を探すなら、まずは大きな町へ行ってみることだな。フリージア。おじさんサンキュー。例なら、あ、そっか。お外のワンちゃんね。とにかく、そのフリージアっていう町へ行ってみましょう。私、犬に俺行ってくる。準備ができたら来てね。ビタミン C が大事なんや。解決病ってそんなものなの？赤い宝石ゲット。あっ、あっ。この犬、ターボっていう名前なんですって。賢そうな犬よね。さあ行きましょう。きっとリリーやルブ、エリックたちと会えるわよ。こうして二人は花の都、フリージアへ向かう。あ、下見たかったな。ちょっと。勝手に行っちゃうからね。ちょっと下が見たかった。花の都フリージャ。うわー、素敵。さすが花の都っていうだけあるわよね。こんな綺麗なところに住んでる人たちはきっと心も綺麗なんだろうな。この人まあまあ神様さ。これはまた随分と可愛い旅人さんだこと。今夜の宿はお決まりですか？ナンパ？決まってないわ。それに私たち人を探してるの。それはそれは。ならうちの宿を拠点にして人探しをしたらどうですか？決まり。私もくったくた。テムもそれでいいわよね。さあ行こう行こう。この人のお家が拠点か。すごいね、お花が咲き散らかして。ここの宿屋さんがそうだって。さあ、入ろ。さあ、どうぞどうぞ。あ、リリー、オリアン、いらっしゃいま。テムにカレン。リリー、リリーなの？心配したよ。一月近くも離れ離れだったんだもんね。この宿屋で住み込みで働かせてもらってたんだよ。右の奥の部屋にロブがいるから行ってあげてよ。なんたる偶然。ロブ、自分が誰だかわからないってなんだか不思議だよ。記憶喪失？俺が誰だかわからないのに俺はなんでここにいるんだろう。ロブは引火線から逃げ出す時に頭を打ってそのまま。お医者さんに見てもらったら一時的な記憶喪失だって。とりあえずロブが良くなるまではこの町にいようと思うんだけど。記憶喪失やってロブ。それとね、エリックの姿が夕べから見えないんだよ。どうしちゃったのかな。せっかく無事に会えたっていうのにこんなのって。ロブの記憶戻るからな。さて、これってこの町でもセーブあるんかな。おたばんはいらっしゃい。
とりあえず、あれか、ダンジョンっぽいとこまで行かな。セーブ、ないのかな、これは。なかったっけ？どっかにあるか？できれば。最近この街には旅人がすっかり寄りつかなくなって商売上がったりですよ。こんなに綺麗な街やのにね。ちょっと探索しだすと次回探索したいなと思うから。フリージアっていうのは街の象徴になっている花、素敵な香りでしょ。はい、この先散らかしてんのがフリージアか。あ、え、怪しい、なんか体力の宝石ゲト、薬草ゲト、まったくどこへ行きやがった。奴隷が一人逃げ出したんだ。どこかで見かけなかったか。いいえ、そうか、見つけたら知らせてくれよ。やだね。あ、マジでセーブあります。ちょっと端っこの方、奴隷の収容所。あ、一人おらん。この真ん中の民がどっか行った。セーブ、セーブを探し、火を使った芸を得意とするもので、俺の右に出るやつはいない。いいか、見てろよ。うえええ、自分を燃えてるなんやそれあ、あった、よかった、ありがとうございます。よし、ではここでセーブして次回探索しつつ進めていきましょうか。はい、という感じで2時半になりましたけれども、この辺りで終わりたいと思います。次回もまたこの続きからやりたいと思いますので、お時間よければ遊びに来てください。よろしければチャンネル登録と高評価、ツイッターフォローもお願いします。ほな、良き週末を。ありがとうございました。おやすみ。